確かこの辺から。あ、そこは。最近飼ってる。返して。貴様。うん、いや、これはオーケーだ。愛玩動物と慣れ合うとは、実に囚われの姫らしい。大事にしろ。これはいいんだ。あとは全部回収だ。あ、しかし、ひどい部屋だったな。貴様には魔王城法典を読み聞かせねばならんな。柔らかい。起きろー。ほら立て。まずは第一条からだ。第一条、偉大なる魔王一族として生を受けた。輝かしい。こんなに長いお説教、懐かしい。子供の頃以来かも。あれ、なんかお布団が目の前に。家族たりうる存在である。そして第二条、うん、モフモフ、あれ、なんかお布団じゃないような。でも久しぶりに子守歌付きの睡眠もおつなもの。つもりじゃすや。良いモフモフを見つけました。くそくそ、こんなはずでは。どうしたカイン。魔王様、囚われの姫への対策としてこの辺の毛を刈ろうと思うのですが。魔王様、魔王様、しかし、わかりました、刈りません。エメ、で、また寝てるのか、姫は。はい。さらわれた姫がなぜあんなに安眠できるのだ。わかりません。